他に見てるホラー面結構でもいますよ。だいたいね、まつりねねちとずっとなんか TikTok の中で知ってるとか言ったら、ねねちが多分まつりと同じくらい見るんじゃないかな。うん、ねねちとは割とね、そういう好みみたいなノリみたいなのが似てるので、この前一緒に撮ろうっていう話をしてて、個人的に楽しむために、でもねねち、ごめん今日すっぴんだっつって撮れなかった。うん、お茶箱ありがとう。コレクションの草、いやしたいだろう。うん、VTuber さんの公式 TikTok でけ結構ある。それな、結構出てくるよね。追加数、追加数初見いらっしゃい。タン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 。メルちゃんもアカウントあったよね。あ、そうな、夏色祭りもありますよ、ちなみに。うん、吹雪のアカウント消えてた。あ、そうな、消したのかな。祭りの本物のアカウントは星川サラだけフォローしてるやつがあるから、それが本物です。はい。もう投稿してないんだけどね、ミルセンのアカウントがあります。偽物いるんか、いやわかんない一応。うん、夜更かししてよかった。お茶箱ありがとう。うん、今日何してた？マジで最近超寝るんだよね。夕方くらいまで寝てんだよ。うん、で歌見たの、歌取ったくらいだな。なんかちゃんと生きてる。ちゃんと生きてる感あるのは歌見た取ったくらいかな。明日はね、ちょっとあれだけど、いろいろやってくるから生きてるけど、うん、Apex もエイムくんとやって以降一回も開いてないからね。ちなみにいつだっけ、チャンネル、もう6日間じゃ、なんか Apex ダウンしてるみたいなのになって、まさのりさんたちとのやつあったけど、あんな触ったうちに入んないから、今やばいらしいね。うん、だからもうやってない。23日になったらよね。調子悪だね。界隈の人たちはみんなエイペックス以外の配信しとるもんね、料理とか。うん、バロね、バロもね最近盛り上がってきてる。それもなんか最近アークのさ配信をちょいちょい見ててさ、やりてえって思ってる。うん、夜更かし最高。祭りは寝起きやけどな。うん、君とは違うのだよ。アークいいね。でも今さらな、アーク祭りわかんのかなっていうのがある。
そうそう。やるとしたら、アキロゼに教えてもらうくらいしか。キロ戦 FPS 難しいと思う。それ Apex 以外の FPS 苦手だもん。 Apex がじゃあ得意かって言ったら別に得意でもないしな。おちょこありがとうね。得意じゃないね、別に。うまいですとは言えないからな。マスターいっとるのに。言うてもマスターなんてさ、マスターなんてっていうかあれだけど、マジでピンキリだと思う。私ソロの動きめっちゃ下手やからね。ソロの人にはかなわん、やっぱ。指示は結構的確だと思うよ。ありがとうね。ありがとうね。チームゲーだから、それはそう。Apex キャラコンが楽しいからアクションゲーム感ある。マジで祭り、キャラコン一回も練習したことないから、マジキャラコンがひよこすぎて、コーチに毎回、キャラくんが赤ちゃんだね、よちよちしてるねって言われる。マジで。マジで赤ちゃんって言われるからね。キャラコンだけはマジで適正ランクじゃないって言われてる。お手元ありがとう。そうなんですよ。判断とエイムは良くても、キャラコンだけがちょっと本当にできてなさすぎるから、キャラコン練習したら上手くなるよとか言って。キャラコンですかっつって。 はい、バブコン、本当にバブコン。キャラコンな、壁ジャンはできるの？壁ジャンはできるけど、実践で使ったことないんだよな。いや、壁ジャンな。マジで、どこで使うの？ってな。壁ジャン、あと、壁ジャンできるけど、実践でやって、失敗するのが怖すぎて。わ かる？実戦で失敗したら大戦犯になる？ただ壁をよじ登る人間になるんだっつって。だから実戦で使ったことないんだけど、使えたらかっこいいよね。かっこいいし絶対強くなるよね。それはマジでそうだなって思う。最近エペで何枚かな使ってる？最近はレイスが多いかな。レイス使いたいっていう人がいたら全然買えるけど、ブラハ、レブナント、ホライゾン、ローバー、その辺。なかなか全員ができない自分。いや、祭りも本当に全員は無理。本当にできない。いや、他の子がやった方が上手いしって思ってたんだけど、練習あるのみだなって 思った。カジュアルめちゃめちゃにレースで潜りまくってたから。そうそう。ランパードのスパレジェ買いますか？欲しいけどね。欲しいけど、今までクラフトメタルで買ってたからな。
でもせっかくなら配信でなんか出したい感もあるから、ちょっと待ってガチャで出すか悩んでるよ。うん、ヒューズ、うん、ヒューズは好きじゃないんだよね、生理的に。なんだろうね、ヒューズ別にいいよ、いい、別にいいんだけど、いいんだけど、なんだろうな、なんかな、苦手なんだよ。ヒゲかな、ヒゲかもしれん。ヒューズヒゲだ多分。ミラージュも使わないもんね、祭り。ミラージュもそんなでもないもんね。ヒゲかもしれんぞ。ヒゲか。わ、すごい、なんか腑に落ちた。そうかも。レブナントにヒゲ生えたらどうするの？レブちゃん剃るもん、あの子。いっちゃん初めのレブナントが出た時の、動画見てほしいんだけど、ヒゲ剃ってるからね。うん。まつりちゃんヒゲが苦手。そう、まつりは苦手だね。そうそう、ムービーで撮ってた。そうそう、生えないのに。ガ掃除はね、ガ掃除も使わないじゃん祭り。でも次は、次練習するのはそのジブとか使えるようになりたいから、もうちょいレース頑張って上手くなったらジブとか使おうかなーって思うけどね。でもレースやってて思うのは、あのね、レースってキルポ拾えないねって思う。そのなんだろう、まあ、自分で落としちゃえばいいんだけど、例えばバーって打ってだいぶ削って回復してる間に、まあ、仲間が倒してくれたりするじゃん。そうなると仲間にキルポ入るけど自分に入らないっていうのは結構あって、ダメージが例えば一番上でもキルポが低いみたいな。そうそうそう、まあでも前衛あるあるなんだろうけどね。うん、アシストは、アシストってさ、倒すのにどれくらい時間がかかったかによるじゃん。アシストが入らない時も全然あるから。だからでもね、あの、だからこそね、大会で祭り、キル数が3位だったんだけど、それはめちゃめちゃコーチに褒められた。レースでキル数3位はすごいよ、つって。めちゃめちゃに褒めていただいたので。そう。だからね、なんか難しいんだなって思った。17秒じゃない。多分、6、7秒くらいじゃなかった？うん、エペでコラボしてみたい人はいますか？いろいろいるね。一番したいのは、ちょっと門戸さんはマジでしたいね。まつりさん向いてないよこのゲーム、下手くそ。やめたらこのゲームって言われたい。門戸さんにマジ罵られたいんだよな。マジで門戸さんとやりたい。M じゃん、モンドさんにはいいじゃん、ゴミとか言われたい。いや、他の人に言われたら腹立たしいかもしれないけど、モンドさんならよくない？モンドさんだからかな。アステル君、あ、確かにアステル君と遊んでみたいね。確かに確かに。
くんにも罵られるんだろうな。なんか想像できるもん。ふぅ、うわ、してるのかっこいいとか言ったら、気持ち悪いですよとか言って。言われるんだろうな。塩対応好き。でもね、本当になんか、男の人はね、祭りに冷たい人の方が絡みやすいのは、絡みやすいかも。なんか、優しくされると困っちゃう。あっ、ってなる。わかる？のような、パカちゃんはなんかムカつくからダメ、腹立つ、わかる、なんとなくわかるね、あの人腹立つんだ。人によるかな、人に。祭りちゃんを怒らせる天才。いや、あいつはね、本当に祭りの嫌な、言われたくないことを言う天才だよ。あいつはイライラしてきたな。熱っ、そろそろお風呂出ようかな。オッケー、のぼせんぞ。じゃあ出ます。落ち着いたらお礼の、お茶の子のお礼の祭りの自撮りとメッセージを送りますので、よろしくお願いします。お茶箱くれた方ありがとうございます。50以上ですね、お茶箱50から100から500までの方にお送りいたしますので、少々お待ちください。それではありがとうございました。ありがとう、お茶箱ありがとうね、本当にありがとうございます。待って、初耳すぎる。あ、そう、あの、説明をいたしますと、あの、お茶箱のやり方が変わりまして、なんか設定が変わったんで、お茶箱くれた方には、あの、まつりちゃんの自撮りと、手書きのメッセージと、自撮りに手書きのメッセージするんだけど、メッセージ、ん？手書きメッセージ入り自撮りと、あと、文でね、ありがとうございましたって。送りますので、よろしくお願いします。すごいな。すげえ降ってくるじゃん。ありがとうございます、本当に。すいません。なんか、ありがとうございます。ラッシュですね。ラッシュといえば、入浴剤がいい匂いだね。はい、ということで、お疲れさんでした。また会いましょう。おやすみなさい。おやすみかな？おはようかな？わかんないけど、今日一日頑張りましょう。夜に配信します。はーい。お疲れー。お疲れー。